年という時の流れの中で偶然隣り合わせたあなたと私、握手したこの手のぬくもりは何ですか。危機を乗り越え、共に明日を目指して歩いていく、それが仲間なのです。ついに来るぞ、黄金の十字架とともにあの森の財宝が我が手に。マリア。待て。ですが、このままではマリアはどうすることもできんよ、我々には。だが私たちも、マリアンも誇り高きランカースター家の人間だ。まさかの時のものは持たせてある。あなた、マリアンちゃん、神聖なる門出に悲しい顔は似合わんでおじゃるよ。さ、もっと微笑むでおじゃるよ。やはり貴様か、ロビン。ギルバート。くそ、肝心な時に式が始まっちゃうじゃないか。たく、式は始まっちまったってのに、火事は起きねえし、ロビンは来ないし、一体どうなってんだよ。武器ばっか持ってても重くて身動きできやしねえ。あ、あそこだ。はあ、よし、こうならこの俺様がウィニーフレッドちゃんを探しちゃおっと。バッチ、あとは頼むぜ。結婚してくれ。いや、なあ、頼むよお嬢さん。あんたの美しさが俺のハートに火をつけちまったんだよ。いけませんわ、私たちはまだお会いしたばかり。まずいよ、このままじゃ床に撒いた油に火がついて、おいらもドッカーンだよ。誰か助けて。お前に関わってる暇はないんだ、そこをどけ。あいにくだが、こちらは貴様の命に用がある。ギルバート様！お手柄ですな。さすがギルバート様。さあ、あとは我らに任せて、お式の方へ。愚か者！何をなされるギルバート様？手出しは無用だ。剣を。以前にも言った、武器を持たぬ者とは戦わぬと。さあ、剣を取れ。
奴は私が仕留める。お前たちは引き続き侵入者を探せ。ああマリア、奴は確かにそう言った。なぜ奴の口からあの方の名が。なあ頼むよお嬢さん、うんと言ってくんねえか。いや、そう言われても。誰だ。なんだビリーか。どうした。どうしたもこうしたもあるか。城内に侵入者だ。早く来い。あ、いや、分かった、すぐに行く。お嬢さん、すぐ戻ってくるから待ってておくれ。はい。きっとだよ。やべえ、ロードか。そりゃないよ。このままじゃ計画が失敗してみんな捕まっちまうよ。ごめんよウィンフレッド、お前を助け出すつもりがこんなことになっちゃって。お兄様、私たちどうなるの。何？ハンティングドン家の者を捕らえただと？は、どうやら前に捕らえた少女の兄弟のようです。よくやった。では。は。これで誰が来ようと安心じゃ。たとえあのロビンが生きていたとしてもな。集まりの諸君、そして皆様、この冠こそこの式のため遥か東の果ての王国より取り寄せたキューピッドの花輪と申す神飾り。このキューピッドの花輪はそもそも乙女の純愛と永遠の忠誠心を形にしたというたっとき宝物。すなわちこれをつけることで花嫁は命の続く限りの愛と忠誠を夫たるヒアフォード僧侶殿に誓うのであります。これ以上この神聖なる式を飾るにふさわしきものはありえんでしょう。どうもどうもでおじゃる。マリア、待ってろよ。さあ、マリアンジュ。これでマリアンちゃんはわしの嫁。甘い甘い新婚生活でおじゃるよ。神の祝福のあらんこと。花嫁にこのような物騒なもの似合いませんぞ。キャー！こら、もっと、ほら、丁寧に。マリア。マリア。さあ、マリアン殿、
おたわむれはここまでですぞ。そう、早く式を続けるでおじゃる。ロビン。残念ながらそれは叶いませぬ。何？何をする気でおじゃる。この城に参上した時から覚悟は決めておりました。あなたたちのような獣の言いなりになるくらいなら、私は誇り高き死を選びます。なんとそんなもったいないでおじゃる。よくぞ申したマリア。お前だけを生かせはせ。ランカスター家の誇りにかけて私もお前と共に参ります。さてと、愛しのウィニフレッドちゃんはどこかなっと。お姉ちゃん。あれ、お姉ちゃんじゃなくてお兄ちゃん。なんだ、囚人とガキじゃねえか。ったく脅かしやがって、なんだよ。お兄ちゃん、今ウィニフレッドって言わなかった？知ってるのか。うん、そのお姉ちゃんならお兄ちゃんみたいに女の格好した人と一緒に連れてかれたよ。何？じゃあウィニのやつ。ロビン！マリア！そこまでじゃ。ハルイン男爵。ロビン、すまないロビン。ウィル、ウィニフレッド。汚いぞハルイン男爵。汚い？何を言うか。お前たちは領主であるこのわしに逆らった者、いわば大罪人ではないか。その通りでおじゃる。動くな。おとなしくしていろ。でないとどうなるか。ギルバート。ロビン、もはや剣を持っていまいと容赦はせん。わしに逆らった者の罰をゆっくりと楽しむがよい。お集まりの諸君、これはささやかな余興でございます。我が家臣ギルバートが討ち取ろうとしているプラチナ侵入者、それはあの反逆者ハンティングドン家の生き残り、ロバート・ハンティングドン。大罪人にしてこの神聖なる式を犯そうとするプラチン者の最後、とっとお楽しみぞ。しまった。
これまでのようだな。なんと愚かしいことよ。私の最も愛する者と最も憎む者とが強き絆で結ばれていようとは、これが神の戯れというならば、いささか度が過ぎようというもの。やはりあなたもアルウィンダン作と同じ汚い野獣だったのですね。なんと、あなたを少しでも良い人と思った私がバカでした。人質を取られ、動けない者にとどめを刺そうなど、ナイトの汚れ、人間のクズのやることです。人質だと？ギルバート、何をしている？さっさとロビンを倒すでおじゃる。なるほど、私は勝たせてもらったというわけか。男爵様、僧侶様、このギルバートはもはや汚れた命には従えません。なんだと？危うく騎士の心まで道化になるところでした。もはや道化芝居はこれまで。ごめん。ギルバート、何をしたな。俺様だよ。ヒカロの連中を助けてやる代わりに城をぶっ壊せって頼んだのさ。で、ウィニフレッドちゃんは？ロビン、レタム長。さあマリアちゃん、この髪飾りをして花嫁になるでおじゃる。いや、十字架が先だ。マリア、ロビン、こいつで一発かましてやれ。よし。のロバート、いやロビンよ、娘を頼みましたぞ。悔しかったらいつでも来い、相手になってやる。
おい、おい、おい、絶対に逃がすな。マッチ、大丈夫か。マッチ、おかしら、おかしら。マッチ、何やってたんだ。お前のおかげで赤っ端かいたぞ。とにかく無事でよかったけど、どうすんだよ。こんなところからじゃ逃げようがないぞ。そうだよ、どうすんだよ。いい方法がありましてよ。おお、金は低い理由でおじゃる。アルイ、こいつを使わせてもらうよ。シャウントの森まで一飛びだぜ。悪く思うなよ。なんとやつらめ、低い理由で脱出する気か。皆の者、天守閣へ急げ。おお、花嫁が飛んでいく。そんな下王じゃる。花嫁が空を飛んだでおじゃる。そんなことできるわけないだろ、バカ。脱出成功。よし、シャウトの森に凱旋だ。あー、いつの日か騎士の誇りのもとに貴様を倒し、マリアも必ずこの手に奪い返してみせる。森にはアルウィン男爵が仕掛けた罠が獲物を待ち受けていたのだ。バルバラが危ない。次回、ロビンフッドの大冒険、朝焼けのシルエット。今、森の息吹を感じる。